皆さんこんにちは。報徳学院学習ブログのとしです。中学2年生の数学ミニ連立方程式の9回目、今回は3つの文字を含む方程式、この解き方について2つ、紹介したいと思います。まず1つ目ですね。 x プラス y は23、これ丸1、 y プラス z イコール20、これを丸2ですね。そして x プラス z イコール27、これを丸3にして、これ式が今まで2つだったのが3つありますよね。さらに文字が2種類だったのが xyz 3種類もありますよね。いや、どうしましょう。これまで文字2種類で式が2つだったんですから、そういう形になるようにまず考えましょう。この3つの文字の中から1つの文字を消して文字を2種類、これにしましょう。今まで X と Y でやってきたことが多かったので、 X と Y だけの式、こういう方程式にしましょう。丸1は X プラス Y は23で X と Y だけの式になっていますよね。丸2は Y プラス Z イコール20と、これ Z が入っていますよね。丸3は X プラス Z イコール27、やはり Z が入っていますよね。この Z を消しましょう。この時、Z の入っている丸3から丸2の引き算をします。X プラス、ちょっと上げて Y の部分、ここ一つ上げて Z イコール27、次は Y プラス Z、 Y ここですから Y プラス Z イコール20と、この2つの式引き算すると X マイナス Y イコール7と、こうなりました。これを丸4にしましょう。これ丸4ですね。もともと X と Y だけど丸1の式とこの丸4の式を比べると、係数絶対値どちらも揃っているんですけれど、 Y の部分がプラスとマイナス、符号が逆になっているので、この2つの式を足して Y を消します。丸1足す丸4、これをやります。 X プラス Y イコール23、 X マイナス Y イコール7、これを足し算します。 2X イコール30、ちょっと下見にくくなっちゃうんでこちらに書きますね。両辺を2で割って X イコール15、こうなりました。 X が15ですね。この X イコール15をこの X プラス Y イコール23、丸1の式に入れます。15足す Y イコール23、 Y イコール、これ23から15を引くので8になります。で X が15、 Y が8となったので、今度はじゃあ X プラス Z イコール27、これに X イコール15を入れます、ね、15プラス Z イコール27、 Z イコール15を移行すると27-15となって Z イコール12になりますね。ですからこの方程式の答え、 X イコール15、Y イコール8と、そして Z イコール12と、このように求められるわけですね。文字が3つあったら、その3つの文字のうちどれか1つを消して2つの文字だけの方程式にして、それから解いていくと、そういうことですね。では次の方程式に移ります。2つ目の方程式は X マイナス Y プラス Z イコール15、これ丸1、 2X プラス Y プラス Z イコール8、これが丸2、 X プラス 2Y
プラス2だったイコール7、これがマイナス3になっています。一つの式の中に文字が3つ入っています。いや、どうしましょう。考え方は同じなんです。3つある文字のうちの一つの文字を消して文字が2つの連立方程式にすると。じゃあどうやったら消せるか、3つの式を比べると y の部分1番だけが y の係数が負の数になっていますよね。 y がだから消しやすそうだ、こういうふうに、まず考えます。丸1と丸2を見ると x マイナス y で 2x プラス y、 y の部分符号が逆で係数の絶対値が等しいので足し算したらこの y が消せる、こうわかるので、まず丸1と丸2を足し算しましょう。 x マイナス y プラス z イコール 15、2x プラス y プラス z イコール8と、これを足し算すると 3x プラス 2z イコール23という x と z2 つの文字の方程式になりました。これを丸4にしましょう。じゃあ次は丸1と丸3、これ比べてみましょう。丸3の y の係数が2ですよね。ですから丸1を2倍してこれマイナス 2x、 このようにして2つを足し算して y を消していきましょう。つまり丸 1×2、 これに3番の式を足します。1の式2倍するので 2x-2y プラス 2z イコール、この15も2倍して30になりますね。そして3番の式が x プラス 2y プラス 2z イコール7、足し算をすると 3x プラス 4z イコール37と、こうなります。これを5番にしましょう。4番と5番を比べると x の係数が揃っていますよね。これを引き算すれば x が消せるので丸4から丸5を引き算します。 3x プラス 2z イコール23、 3x プラス 4z イコール37、刻算をするとマイナス 2z イコールマイナス14と、こうなります。両辺をマイナス2で割ると z イコール7と、 z が7ということが分かりました。次は、丸4番、この式に z イコール7を代入します。 3x プラス 2×7 なので14イコール23と、 3x は移行すると 23×14、 計算すると9ですよね。で 3x が9、両辺を3で割ると x イコール3と、こうなりました。次は y を求めるんですけれど、 y は2番の式に代入しましょうか。 x の3と z の7をこの2番の式に代入します。 2x ですから x が3だから23が6足す y 足す z は7です。7、これが8ですね。 y はこの6と7足すと13ですから、13を
こちらに移行すると 8-13 になります。計算するとマイナス5、 y はマイナス5と答えが出てきますよね。ですからこの連立方程式の答え x=3 y=-5 z=7 と、ね、このように求めることができました。今回は3つの文字を含む方程式の解き方2種類紹介しました。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。